新年明けましておめでとうございます。おめでとうございます。2021年ということで、2021年始まった時にやるのは皆さんあれですね、お餅を食べて初詣行ってエヴァンゲリオンのウエハースを開けるということで、ね、日本の通例儀式だよね。古くから伝わる歴史ですよね。お雑煮を食べて、初詣行って、おみくじ引いて、エヴァンゲリオンのね、ウエハースをね、開封すると、やっぱり渚かおるのプラグスーツを、引けるか引けないかで、今年の人生が大吉か小吉か凶かで変わってくるっていう、ジャパニーズ文化ですね。あと、今年は、しっかりね、ジャニーズの男にもね、本当に二次元も三次元もね、今年の目標はやっぱ男を徹底的に、しゃぶり尽くすなって、徹底的に男、なんかもう、男世界軸、男を軸に生きるということで、エイジ君でございます。皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ということで、動画の投稿開いちゃったんですけども、今日はちょっとね、去年のね、思い出とか、ちょっと今年の目標とかを語りつつ、エヴァンゲリオンのウエハースも10パック開封しつつ、ちょっとね、今年の目標とかいろいろね、語っていきたいと思います。ぜひ、雑談動画としてお付き合いいただけますと幸いでございます。ということで、ね、開けてきながら、語っていきたいと思います。ここで皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今年もね、変わらず動画ね、続けていくので、皆さん楽しみにしててください。ということで、いろいろ語っていくんですけど、まずは、ちょっと一バック目開けさせてください。せーの、七目、カオルくんとアスカの星です。シュッピーン。これは、いいかい、限度。ちょっと待って。パパ、限度パパ、パパパパ、ということで、ね、縁起がいいですね。やっぱ1枚目は男、しっかり男が出たということでありがとうございますということでね。いやね、ちょっと動画の投稿が1週間ぐらい空いちゃったんですけど、ちょっと僕ね、毎日投稿12月したんですけど、あんま寝てなかったんですよ。で、寝てなくて12月の下旬ぐらいに、ちょっとね、8時間ぐらい寝たら、今まで寝なかったツケが回ってきて、めちゃくちゃ、なんか体調は崩しちゃないんですけど、なんか疲れがどっときちゃって、3日間ぐらい動けなくなっちゃって、普通に生活したんですけども、ちょっとそれで止まっちゃってたんですけどもね、ちょっと今年はね、頑張ってきてた、これは、マリですね。はい、僕もピンクのプラグスーツ着たいということでよろしくお願いしますということでね、そう、そんな感じだったんですけどね、今年もね、いろいろね、YouTube 頑張っていきたいと思うんですけどね、今年はね、やりたいことたくさんだよね。やっぱりさ、メインでグッズ開封とか僕上げてるんですけども、結構ね、企画もの、やっぱりこう、ちょっとね、動画の投稿止まって、改めて自分のなんか作った動画をね、見返したんですけど、いや開封以外にもいろいろ企画系していきたいなと思って、例えばコスプレ黒歴史とかさ、タヌオジとかさ、僕結構、ああいうのどんどんやっていきたいなと思ってるので、開封以外にも、ね、企画とかどんどんチャレンジしていきたいかなと思ったりしてますね。ということで、はい、こちらでございます。3枚目。これ書き下ろし、今回の書き下ろしの集合イラストですね。ピント集合イラストです。はい、こんな感じでございます。ということで、はい、ありがとうございます。いや、エヴァね、1月24日ですよ、映画。超楽しみ。もう、僕、エヴァンゲリオン本当に好きで超楽しみなんですよ。最速上映が1月24日の0時にあるらしいので、東京都中心であるので、さすがに今回はちょっと最速上映のチケットチャレンジしようかなと思ってますので、ちょっとね、お友達がね、付き合ってくれるそうな人いるので、ちょっとね、感染対策しながらね、最速上映チャレンジしていきたいなと思っておりますということで。あ、はい、4枚目こちらでございますね。イカルシュンズくん、なんかプラグスーツ、あ、かわいい。めっちゃかわいい、これ。カオルくんと話してるときのシンジくんですね。シンジくん、やっぱこれプラグスーツっていう夢だよね。男の夢。プラグスーツを着たいっていう夢と、見たいっていう夢。だから、着る軸と見る軸、二つ楽しめたい。やっぱ男のロマンが詰まってるんですよね、プラグスーツはということで。あとね、僕今ね、最近すっごいね、お菓子作りをすっごいしたくて、アンスタのさ、リンネくんとかクレビのクッキー作りたいってやった時に、僕の視聴者さんの中で、お菓子系 YouTuber さんとかいませんか？お菓子作り YouTuber さんとかいたら、ぜひね、コラボして、アンスターとか、なんか僕のエヴァとかでもいいですし、二次元キャラのお菓子作ってみたっていう企画を、ね、一緒にコラボとかでやらせていただいたりしたいなと思ってます。ケーキ作ったりとか、一番作りたいのはクッキー、そのキャラクターのクッキーとかさ、たまにツイッターとかで上がってくるけども、すっごい可愛いなと思って作りたくて、自分で調べるとさ、うまくいかないと思うので、そういうところでコラボしていきたい。ちょっと一緒に誰かアンスターのクッキーとか作りたいんで、もし、お菓子系 YouTuber さんいらっしゃったらよろしくお願いしますということで。はい、5枚目こちらです。おアスカですね。アスカの立ち絵でございますね。はい。アスカマジで好き。すごい。アスカ超好きなんですよね。僕、フィギュアとかもね、結構たくさん持ってるので、アスカでございました。あとちょっと最初にも言ったんですけど、僕ね、今年はね、ジャニーズ昔からちょくちょく押してて、山田涼介くんにハマって、セクゾのケンティにハマって、で、キンプリはね、ほんと箱で、ライブとかも行きたいしたから、今年かな、結構今までかなり爆ゆる推し、生写真集めつつ、たまに曲聴くくらいだったんですけど、今年はね、ジャニーズがっつり推したいなと思ったら、
風磨くんのターザンが売ってて、これめっちゃ良かった。ちょっと今年ね、コミケで同人誌買えなかったから、代わりにね、風磨くんのターザンをね、同人誌代わりにして楽しませてもらった。楽しませてもらったって、あの、健全な意味です。健全な意味です。と、YouTube 上では言っておきます。いや、これね、風磨たんの人ぜひ見てほしい。多分、風磨たんの人は絶対買ってると思うんですけど、めちゃくちゃこの風磨くん、漏れてるっていうか、かっこいいっていうか、もうね、僕もこういう体験に今年なりたいんですよ。筋トレね、あの、頑張りたいなと思ってるんですけど、今年はね、ジャニーズオタクもしたので、ジャニーズの動画とかもね、上がっていくと思います。こう、なんかグッズ買ったとかね、ライブ参戦とかね、どんどん上げていきたいかなと思っております。ということで、今年はね、うん、いろいろチャレンジしていきたいね。いや、なんか2020年がもうちょっとあれだったからね、チャレンジできない年だったからということで、こちらでございます。あ、リッツピー、リッツピー、リッツピー。あ、カフェリッツさんですね。とか、リッツコもね、ちょっといろんなね、重要なキャラですから、いや、ほんとエヴァ楽しみだ。今年ね、福袋ちょっと買いに行ったんですけど、あ、そう、あの、1月1日からね、呪術廻戦のパーカーがね、アベールさんでコラボで1月1日から発売してたんですけど、買いに行ったらね、はい、見てください、画像、売り切れてました。ということで買えなかった。めっちゃ欲しかったんですけどね。あとね、年柄にもだからキャンメイクの福袋欲しかったんですけど、キャンメイクもなんかすっごい人気らしくて、1320円でね、超お得なんですよ。で、キャンメイクちょっと気になってたからさ、一式使えるし、3000いくら分ぐらいが入って1320円で超お得なんですけど、買いに行ったらそれは無理系って言って、今年はね、全然福袋買えなかったんですよ。ということで、あ、はい、真珠ですね。あ、これやっぱ今回の書き下ろしは裏が豪華な感じだったですね。はい、キラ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 ーというこんな感じでございますね。そう、福袋とかってね。でね、デパコスの福袋、イヴ・サンローランとか一番欲しかったのがジバンシーの福袋がすっごい欲しかったし、ランコも欲しかったんですけど、イヴ・サンローランがね、ちょっとね、中身見た時に、リップがね、2本絶対入ってるんですけど、リップ僕使わないしなっていうのと、ジバンシーがね、多分毎年人気らしくて、すっごいお得なんですよ、ジバンシーの福袋が。1万円するんですけども、ちょっと買えなかったんですけど、ランコムもね、1万円ですっごいお得な美容液のセットが入ったりしててね、ちょっとそれも買えなかったんで、まあ普通に、現品、あ、お店で買って試してみようかなと思いつつ、ちょっとね、こんな感じでございましたということで、8万円こちらです。これは、あ、レイですね。レイ。なかなか書き下ろしのイラストも来ないですね。ということ、こんな感じです。いやね、ちょっと今年、そう、福袋はそんな感じ。でも今年ね、めっちゃ早速金使っちゃったんですよ。もう、1月1日にエリオスに3万課金して、アニメートで3万使って、アンサの展示会で3万使ってて、もう今年入って、もう10万ぐらい使ってるんですよね。やばくないですか？カオルの立ち絵。立ち絵、あ、書き下ろし欲しかったな。ちょっとでも立ち絵も嬉しいです。渚薫くんでございます。そんな感じ。かわいいね。さっきのシンジ君と対になるような感じですね。めちゃくちゃキャワですね。ということで、最後の1枚でございます。いや、なんかいろいろちょっと雑談しようと思ってたんですけど、なんかあんま、なんか、いざ動画撮ると、あれ何話したっけって感じなんですけど、はい。最後こちらで出品ってことで、はい。初号機でございました。まあ、全然来ないな。あの、ワンボックスあった中で、2列あって、1列、全部買ってきたんですよ。20個入りで1列全部買ってきたんですけどね。ちょっと、書き下ろしのカオルくんが出なかった。これめちゃくちゃいいんだよな。ちょっと追加で欲しいな、これちょっと。ということで、突然のおすすめコミック紹介。ちょっとね、最近買ったの、これです。明日私は誰かの彼女っていう本なんですけど、これ5巻まで出てるんですけど、なんかね、こう、ホストとか、整形とか、パパ活とか、浮気とか、恋人関係とか、そう、女性の、若い女性の闇みたいなのをすっごい的確に書いてる本で、これすっごい面白かったですね。あの、すごい、最近人気でね、あの、なかなか新品でも買えなくて、やっと重版されたみたいで買えたんですけども、これおすすめです。すっごい面白かったです。その、現代女性、本当にその推し活とかさ、いろいろあると思うんですけど、その女性の悩みみたいなのを見事に的確にね、描いてて、僕も結構そういう社会というか、なんか、最近ね、裏側、人間の裏側みたいなのすごい興味あったので、めちゃくちゃ面白かったです。これおすすめです。あとこれ、あの、ツイッターよく見てる人ならわかると思うんですけど、クールドジ男子みたいな感じで、あの、流行ってる作者さんがいるんですけど、あの、ミリグラムさんだっけかな？そう、ミリグラムさんのね、本なんですけれども、これ、隣の男の子っていう本なんですけど、中が全部フルカラーで、あの、イケメン、わ、こんなイケメン好きだわみたいなのがたくさん詰まって、これ本当におすすめ。これ全部フルカラーですよ、これ。あの、男の子の仕草とか、こういう男の子いいよね、こういう服の男の子いいよねとかさ、その、寝起きの男の子のこういう仕草いいよねとか、たくさん、その、男好きにはマジでたまんない本なんで、マジでおすすめ。特にクールドジ男子とか読んでる方はね、本当になんか世界観というか、あの、そういう感じの本なのでおすすめ。めっちゃこんな感じでこう寝起きの可愛い男の子とかいろいろ見れるので、これ本当におすすめでございますということで、いろいろね、年末年始から雑談してたんですけどもね、あの、今年もよろしくお願いします。まあ YouTube もなんですけど、今年はね、推し妹の方もね、
頑張っていきたいなと思って、二軸でね、お仕事も YouTube もね、結構頑張っていきたいかなと思っております。ということで、ちょっとバカ言うしながら、ちょっとよくわかんない動画だったんですけども、今日はこんな感じでございました。今年1年もよろしくお願いします。ちょっとあのね、動画止まっちゃう時もあるかもしれないですけど、基本的に元気ではいるので、あのなんかちょっと事情があったらやりたかったりする時もあるんですけど、今年もどうぞよろしくお願いします。もうね、おたっけの福袋大量に買って、今そこの廊下に置いてるからさ、もうどんどん開けて、多分1月の中旬、下旬ぐらいまでたくさん福袋の動画とか上がると思うので、ぜひ楽しみにしててください。ということで、エイジ君でございました。今年もよろしくお願いします。またねー。